めんどくさいの対処法。じゅんさん、何をするにもめんどくさいと思って行動できません。こんな自分をどうしたら改善できますか？めんどくさいの対処法はですね、やるべきことをできるだけ敷居を下げることです。これが多分苦手なんでしょう、皆さんね。目標高いのを設定するのが皆さん大好きなんですよ、とにかく。メンタル疾患になりやすい人ほど高い目標が好きで、高い目標を設定するからできないって言って、くじけて落ち込んで、自分を責めてメンタル疾患に陥っていくわけで。とにかくもっと低い目標を設定する練習をした方がいいと思います。全ての人に言えることですけどね。だから朝散歩をしましょうって言った場合、これをどのように目標を小さくできるかっていうふうに考えてみましょう。朝散歩というのは起きてから1時間以内に15分程度散歩するのがいいですよっていうふうに言ってますけど、できませんと。じゃあ朝じゃなくていいので午前中のうちに散歩してください、15分で。できませんと。じゃあ午前中じゃなくていいから午後でいいので15分散歩してください、できません。じゃあ午後でいいので5分でいいから外に出て散歩してください、とできませんと。じゃあいつでもいい、昼の太陽出てる間でいいので1日1回だけ外に出てください、なんとかできます。できました、おめでとうございます。じゃあ1日1分だけ外に出ることができたら、今度は1日3分だけ外に出てください。いやー、なかなか難しいですけどできました。じゃあ1日5分だけ外に出てください、1ヶ月かかってできました。じゃあ今度、今毎日何時ぐらい外に出てるんですかって、昼の2時ぐらいに出てました、なんとか午前中に5分散歩できないですかねって言ったら、少しずつ早めてみますって言って、ようやくできました。じゃあ起きてからできるだけ早めに散歩してくださいねって言ったら、朝10時に5分散歩するようにできました。だいたい朝散歩できるようになったじゃないですかって話なんですね。だから自分ができるレベルまでどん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 目標を下げていくわけですね。逆の方法もありますね。朝起きて1時間以内に散歩に行ってください、できません。じゃあ朝起きて1時間以内窓を開けて太陽の光を見てください、できません。窓を開けて椅子に座ってるだけなんだからできるでしょ、できました。日向ぼっこが、そうすると日向ぼっこだけでも1日5分でも10分でもやっていくと、朝の目覚めというのがものすごく良くなっていきますから、あ、今日ちょっと調子いいから朝散歩行ってみようかな、あ、5分だけ散歩できましたってできるわけですね。だから皆さん、無理です、できません多いけど、とにかくどこまででもいいからできるように目標を下げていく癖をつけてほしいですね。自分がじゃあどれだったらできるんですかっていう話ですよ。例えば私も睡眠時間7時間以上取ってくださいねっていう人がいますけども、今5時間しか取れてない人がいたら、とりあえず今よりも15分だけ早く寝るようにして15分だけ睡眠を増やしてみるってことをやってみたらどうでしょうか。それで少しでも調子が良くなってきたら、今度また15分増やしてみたらどうでしょうか。みんないきなり高い目標を目指すんです。無理ですよ、そんなのは。誰でも無理です。私もできません、そんなものは。もう超簡単に何とかやればできる目標を立てて、そこに向かってやっていけば誰でもできるはずなんですね。だから誰でもできるような、あなたでもできる目標を立てるってことが重要なので、でそれが達成できたら、おお、目標達成できた、俺ってすごい、なんだ俺ってすごいぞ、自己肯定感上がってきたぞ、明日もやろうってことが重要ですね。なので皆さん、とにかく目標を低く設定してください。目標を低く設定する練習をしてください。いくらでもできると思うんですよね。目標を難なくできることをまず習慣化していってから、ちょっとずつ上げていけばいいので、めんどくさいと思ったら、それはあなたの目標が高すぎるだけなんで。例えば外に出ることができませんっていう人がいるんだけど、毎日出られないなら、じゃあ1週間に1回だけ外にコンビニに行くとかね、1週間に1回ぐらいだったら何度か行けるかもしれません。1週間1回行けるようになったら1週間に2回行けばいい、1週間に2回行けるようになったら1週間に3回行けばいいっていう風にして増やしていくっていうことですね。ということで、皆さんの目標を下げることによって、めんどくさいというものは少しずつ攻略していけますので、少しずつできる目標を立てて、自信をつけて、自己肯定感を上げながら前に進んでほしいなと思います。今日の動画はいかがでしたか？あなたの感想をコメント欄に書いてみよう。アウトプットで記憶に定着する。